いはい、静かに。いいのか、こいつここにいさせて。事情知らない囚人の生徒とか来たら面倒なことになるんじゃねえの。いいからいいから。いらっしゃ。だから言ったじゃねえか。いや、これでいいんだ。先輩、そっくりさんとかいうオチじゃないですよね。学校から走って電車です。ん？すみません、そういうことじゃないですね。どうだ、我が輩からのサプライズってやつだ。我が輩が双葉に頼んで、で、私からリュウジに伝言を頼んだってわけだ。お前疲れてるだろうからちょっと日を明けてやったんだぜ。よかったです、本当によかったです。全然聞いてねえ。事情は知ってるみたいだな。まあ、立ち話もなんだから座りなよ。俺はちょっと買い出ししてくる。あとは若い者同士でやんな。よ、吉沢さんか。お、はじめましてだな。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。さくらさん、敬語を使うのか使わねえのかはっきりしろよ。うるせえ、人見知りなめんな。その前にパレスでこいつを助けてくれたってモナから聞いた。私たちも感謝してる。いえ、普段は私の方が助けていただいてばかりなんです。必ず恩返しするって約束もしていたので。なんという丁重な返し。本当に私と同い年か。そういや、一つ聞かせてくれ。なんであの日吉沢はパレスにいたんだ。それは私も気になってた。リーダーが助かったのはもちろん感謝してるけど、作戦のことが漏れてたんだとしたら今後の動き方にも関わる。一週間くらい前、学校の屋上でお二人とお昼を食べた時。おい、あさっては。きっとその日に何かあるなって思って。すみません、実はずっとついてってました。尾行されてたってこと？全く気づかなかったぜ。誠とは大違いだ。前から考えてたんです。私にも力があるなら先輩と一緒に戦うべきなんじゃないかって。部外者の私がとも思ったんですけど、どうしてもじっとしていられず。普段先輩に助けてもらってることを考えたら全然ですよ。あの、やらなきゃいけないことまだあるんですよね。それなら私も手伝った方が。そりゃ戦力が増えんのはありがたいけどよ。先輩、いえ、ですが正直言って今度の敵はいつもよりはるかにヤバい。吉沢にもどんな危険があるかわからねえ。それに今の状況も元はといえば我が輩たちの蒔いた種だからな。申し出は嬉しいが、これ以上は巻き込めねえよ。お前はお前でやるべきことがあるんだろ。これ以上言ってもわがままになっちゃいそうですね。わかりました。でしたら待ってます。ですが絶対に無事で帰ってきてください。もうあんな思いは嫌ですから。信じてます。そろそろ行きますね。今日も練習なので。
それじゃあまた。Thank you.
帰ったか。囚人。おう、帰ったか。
よーし。できるかな。おっちょまこの前のことですけど、本当にありがとうございました。自分のことも知ることができて、だからちゃんとお礼を言いたかったんです。ふん、家庭の問題に口挟みやがってよ。まだ言ってるよ。もちろんショックだったけどさ。でもそれで僕を引き取る気になったんでしょ。じゃあいいじゃん。いいじゃんって、お前が。もっと前に言ってくれれば脅されることもなかったのに。親とか師匠ってのは一生ついて回るもんなんだよ。俺もダメな両親のおかげで赤の他人に疲れたり、それを言い訳に。僕の父親はダメじゃないけど、ミリタリーショップの立派な店長だよ。
傷を刺すんじゃねえ。結局俺の一人相撲だったのか。生まれだの育ちだのそんなもんにとらわれてたのはよ、カオルを見る目が歪んじまってたんかもな。ガキの頃の思い出や腐ってた自分自身のせいで。許してあげるよ。お前なんか性格変わってねえか。どうしてここまで父に協力してくれたんですか。父から聞いたんです。津田さんの情報とか集めたんでしょ。その筋の人の揉め事に関わるなんて、普通そんな危険なことまでするかな。怪盗とかなら話はわかるんですけどね。義賊っていうの？怪盗って弱い者のために戦ってるんだし、みんないろいろ言ってるけど、僕は怪盗団をかっこいいと思ってて。あ、セクハラ教師の事件も囚人だし。カオル、時間だ。スーパー閉まっちまうぞ。今日の晩飯、お前の当番だろ。やば、失礼します。ったく、ガキってな成長が早い。生意気に育っても困るが、面白いもんだな。さて、閉店準備だ。お前、シャッター下ろせ。津田も急に変わったよな。あんまニュースは見てねえけどよ、まさにあれが改心なんじゃねえか。津田が改心して助かんのは俺だ。だが、そんな事情を知ってんのは他に誰がいる。休憩時間にする。店長命令だぞ。まあ安心しろ、あんなもんの正体なんざ知ったことじゃねえ。だが騙されたもんだぜ。マニアだかなんだかはブラフだったんだな。ただの手駒で雇ったのに、いつの間にかカオルの兄貴分か。その怪盗団ってのは俺の銃で悪党を倒してんだろ。困ってる奴を助けるためか。面白い。例の特別メニュー、今まで以上に力入れてやってやるよ。借り作ったままは嫌なんだ。お前だけにとっておきの仕事をしてやる。それが俺にできる支援だからな。我は何時、何時は我、何時ここにちぎりを決命の絆へと転生せしめたり。絆は反逆の翼となりて魂の首輝を打ち破らん。今こそ何時、軽視者の究極なる悲哀に目覚めたり。無人の力を何時に与え。よしよし。だがモデルガンで何すんだ。鉄火場に必要なのはエアガンだろ。ナイフもレプリカに過ぎん。デパートの包丁より役に立たないぞ。本当に変わったやつだぜ。閉店準備の途中だったな。さてやるか。
と。なあ。おい。お？はい。会員さんたち、いい方向に向かってるみたいです。電話相談とかもするんですけど、皆さんポジティブな言葉が増えてて。あ、それは占いのお客さんもかな。最近お礼を言われることが増えました。それも悪い占い結果だった方々から。悪い時こそ一生懸命訴えるんです。運命は変えられるんだって。そうですね、前は福
行になります。以上でしたし、私ね、住んでた村に親友がいたんです。初めて占ってあげた相手、彼女も私を避けるようになってから、すぐに私は二人の運命を占いました。すっごい悪い結果だったけど、どうにかなってほしいって願いました。だけどどうにもなりませんでした。運命は変わらないって思った最初の出来事です。でも当たり前ですよね。自分で行動して変えようとしなかったんですから。もう何年も話してないけど、今度連絡取ってみようかな。はい、決めました。あ、これってもしかして。やっぱり信念の力はすごいです。私と彼女の運命つながっちゃった。化け物とか巫女とかもう揺らいだりしません。私は単なる占い師、心が弱ってる方々にアドバイスするんです。運命に流されず、信念を持って新しい未来を切り開けるように。それが私が決めた私の運命です。はい、では次はあなたが喋る番ですよ。あなたの信念、いえ回答の信念は何なんでしょう。ごめんなさい、占っちゃいました。あなたの正体、会長の改心に何か関係あるような、そんな気がして仕方なかったんです。そしたらあなたは世界を騒がせるトリックスター、会長を倒す時に助けてくれるって占い結果に出てた人物と一緒のカードでした。ピンときちゃいましたよ。恐れ入ったかです。でもいいんです、あなたの正体が何であっても、これからもあなたがいてくれれば、私は私自身であり続けられると思うんです。だからいいんです。ただ怪盗団の運命がなんだか怪しいんですよ。アルカナが微妙な配置、行き先は天国とも地獄とも取れるような、あんなの初めてのことでした。心配なんてしてる場合じゃありません。運命変えるために動かないとでしょ。今は私もついてます。運命を変える占い師として、あなたの不幸を回避できるよう導きます。我は何時、何時は我、何時ここにちぎりを決命の絆へと転生せしめたり、絆は反逆の翼となりて魂のくびきを打ち破らう。今こそ何時、運命の究極なる秘宝に目覚めたり、無人の力を何時に与え、よしよし。でも不思議な配置でしたね。あなたの正体を占った時のタロットです。トリックスターの周囲に個性の強いカードが集まってたんですよ。ちょっとありえないんです。まるで孤独な者同士をつないでるような。あなたはすっごいカリスマか、とっても苦労症な気がしますね。検証は終わっちゃいましたけど、私のこと忘れちゃ嫌ですよ。また遊びに来てくださいね。では